思ったより結構でかいです。皆さんこんにちは、ジューシーオリグブルでヒルヒラ。はい、今回紹介するレゴはこちらです。はい、こちらレゴクリエイター砂漠のバギーカーです。はい、今回は久しぶりにレゴクリエイターを組み立てます。はい、箱はこのようになってます。この砂漠のバギーカーめちゃめちゃかっこいいです。実は僕これ一瞬これレゴシティかと思って、なんでかというと後ろに高層ビルとかがあるので、これまさかレゴシティのものかなって思ってたんですけど、がっつりレゴクリエイターです。ちなみにこれは去年の5月に梅田のヨドバシカメラで購入しました。今回こちらの砂漠のバギーカー以外にプロペラ機とクワッドバイクに組み替えられます。はい、箱の後ろはこのようになってます。はい、では開けます。はい、箱の中にはパーツの入った袋が2つと、もうえらいことになってる説明書が3冊です。では袋からパーツを出します。はい、今回の動画ではこちらの砂漠のバギーカーを組み立てます。完成、砂漠のバギーカーです。おお、思ったより結構でかいです。はい、全体はこのようになってます。はい、では近くで見ましょう。まずここが前面部分です。前面部分のライトのこのパーツすごい独特です。このパーツは初めて見ました。この前面の黒いフロントパーツはこのように稼働します。はい、側面はこのようになってます。ちなみにこちらのバギーカーは後ろの部分が少し高めになってます。裏はこのようになってます。今回のバギーってテールランプないんですかね。それか赤いギザギザの円柱がテールランプなのかもしれません。上から見るとこのようになってます。エンジン周りの造形はこのようになってて、リアウィングはこのようになってます。このバギーカーは転がし走行で遊べれます。さらにこの砂漠のバギーカーはミニフィグを乗せることができます。乗せ方はこの黒いパーツを上げて、この赤いパーツにミニフィグを座らせます。これを元に戻せば、はい、ミニフィグを座らせるとこんな感じです。僕レゴクリエイターでこういうミニフィグを乗せれるのがめちゃくちゃ好きです。では大きさ比較いきます。まず、まあ色的に同じのシボレカマロ ZL1 と並べるとこんな感じです。まあ大きさは砂漠のバギーカーの方が大きいです。全長に関してはまあほぼほぼ一緒ですけど、シボレカマロ ZL1 の方がちょっと長いです。で次は Z
前回作ったフェラーリ F8 トリビュートと並ぶとこんな感じです。やっぱこのフェラーリめちゃめちゃかっこいいです。全長に関してはフェラーリの方が長いです。高さは砂漠のバギーカーの方が高いです。はい、レゴクリエイター砂漠のバギーカーはこんな感じです。はい、ということでレゴクリエイター砂漠のバギーカーを組み立てました。これ発売自体が去年のレゴクリエイターなんですけど、思ってたより砂漠のバギーカーが大きかったり、あとは小さいパーツが結構使われていて、かなり完成度が高かったです。さらにミニフィグがあればこのように登場させることができますので、これはいいと思いました。はい、今回の動画まだまだ続きます。はい、次の動画ではこちらのクワッドバイクに組み替えます。楽しみにお待ちください。はい、以上ひろげでした。ありがとうございました。はい、今回の動画面白ければグッドボタン、高評価をよろしくお願いします。そして僕のチャンネルに登録していただくと最新の動画がいち早く見れます。ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてコメントやリクエストや質問などお待ちしております。それでは次の動画でお会いしましょう。おなら、イエーイ。